ということで今回はね今の多分ままで使って面白い笑いだからね始まる前のいつも始まるんだと思ってということでね、今回セカスト巡りましょうか。はい今もう何も言い回し考えてないから喋りながら次の一文字を探り探り喋ってた、うん、なるほどね。でまあ今回一応予定としては3店舗行こうかなと思ってるんで、はい、まあ、千葉県の柏市なんですけど、まあ、まず湘南店で松ヶ崎店で南柏店、はい、まあ、この3店舗一応予定してるんで、まあ、そこで何か嫌だったら買って、うん、で最後に、買ったもの紹介するっていうね流れでいきたいと思います。そうだね、なんかセカスト結構お店あるから、うん、結構参考になるかもしれない、まあ、物は違うけどね、まあ、いろんなとこにあるからってことだ、うん、そうそう行きやすいし、うん、ぜひ行ってみてください。あ、じゃあ今回なんかちょっとこういうアイテムとかこういうもん欲しいなみたいある、うん、シャツ。ああ、いいね。上が欲しい。もうちょっと今週暑すぎて、マジもう夏やん、ほぼ夏ちょい手前くらいの、もう、うん、長袖着れん、うん、本当に一人着てるやついるやんめっちゃ着てるやついるやん。じゃあ俺もな、半袖の T シャツとか、うん、シャツとか、うん、こっから夏とかに向けて着れるのちょっとあったらいいなっていうのはあります、うん。じゃあちょっと早速ね、1店舗目湘南店来てるんで、はい、ここ結構ここら辺のセカスだったら大きいし、うん、いいもんあるよみたいなのね言われてるんで、まあでもでかいもんね、まず。そうそうそう、でなんかね、ゲオと一緒になってるのは結構熱いみたいな噂もあるから。 あ、そうなんだ。でここゲオと一緒になってるの、だからちょっと戦おうか戦が始まります。戦始めようか今回もじゃあ行こうか、はい、あんま喋っててもさ、こういう喋るとかも興味ないから見てくれる企画っぽくなっちゃうからね。そう、服が見たいだけだから、うん、俺らのこと 見に来てくれるし、今いないからさ、服見せようやおい、今日シャツこれ着たくてさなんか T シャツ着て半袖着てこようと思ったのにさ、絶対暑い。 T シャツなかったからさ、もういいやと。暑くてももうこんなん、だってほぼ中やん。だって、おしゃれは我慢って言いますからね。セカストの中か、うん、車じゃん。まあそうだね。ラン置くねって我慢しよう。なんか珍しくない俺のこの。けどなんかめっちゃ似合ってる。本当に、うん、ちょっと高そう。気づいた。ちょっと気づいちゃった。高いですよ。ちょっと高かった。え、いくら？6000円。いや、意外と。え、古着屋で？古着屋で6000円で結構いいイメージあるけど、うん、行ってきます。はい、 あの子多分中映せないんで、はい、行く感じだけ。はい、行ってきます。いやー、戦い疲れたわ。どうだった？もう1時間くらいいたけどめっちゃいいのあったわ。なんか羽織系とか、うん、T シャツもまあちょっとあったし、パンツもあったし、結構あったんですけど、まあとりあえず、お、ということで、まあ何買ったかとか何点買ったかとか言わないんですけど、はい、でちょっと次のとこ向かいましょうか。はい、よし。だってその前にお昼じゃないですか。確かに日差し食う。ちなみになんかどういうの食いたいとかあるの？いや、なんか別にどういうのとかね、ないですか？ヤギナインティーズおすすめの。すぐ近くに俺の行くとこはあるけどその前行ったやん、普通に動画じゃなくてそこはちょっともうよくない？今は。まあそうだね、ちょっとあの車走らせながら考えるか。じゃあ2軒目の近くとかの方がいいんじゃない？セカスト2軒目のみたいな。じゃあ2軒目松ヶ崎行くか。うん、そうだね。そしたら16号にありそうだし、うん、じゃあ松ヶ崎行きましょう。はい。どうだった実際セカスト？よかった。マジでよかったな。でもそう、あの古着苦手なんだよ見るのが。本当に古着屋でね探すのが、なんかさ、普通のっていうかさ、 GU とかユニクロってさ、うん、店頭にバンって出てるやん、うん、で商品数が多くないけど見やすいやん。まあね、だからこうなんか選べるんだけど、古着って同じものがないやん、うん、でこう横に並んでるから、こう一個一個見るのがちょっとね面倒くさくなっちゃうから、こう素通りしちゃうんだけど、やっぱこうヤギが見てる時にこれいいんじゃねみたいな。マジこいつの立ち回りキモいんだよ古着屋での。なんかさ、俺がこうめっちゃさ細かく見て、なんかそしたら、お、待ってそれ良くないみたいな、なんか横から刺してくるみたいな。おこぼれ拾ってるみたいなね。まあ、戦い方、まあでももしかしたらそれが利口なのかも。勝つ戦略ですか。そう、だから戦いっていうのはそういうことなの、うん、もう自分でこうバーって見るのが苦手だなと思ったら、横ついて見てるやつの横を狙っていくみたいな、うん、
でそこで最後ね手柄上げなきゃいけないから、本当にもうなんか自転車のさ、あの風よけみたいな、うん、後ろをこうずっと走ってる身長でかいやつに、で最後の最後まくり上げて勝つ、うん、そういう戦い方や、最後の 100m っていうね。古着屋ってさ、あんま行ったことない人とか絶対苦手な意識あると思う。多分俺みたいな人多いと思う。そう、めんどくさいとか、そう、まず見んのも苦手だし、うん、あと店員さんめっちゃ怖いみたいなイメージもあるやん。個人の古着屋ね。そう、うん、なんかそれはあるわ。なんか本当に古着好きそうでおしゃれな人しか入れないみたいな、うんうん、それ以外が入ってくると、なんか、うん、なんだよこいつみたいな、ね、思われそうみたいな、うん、俺最初はなんかちょっとあったんだけど。全然ある。でもなんか正直古着屋ほど店員さん優しい店ないと思う。なんかめっちゃ教えてくれるし、うん、まあでもそれが聞いた時だけの店もあれば、めっちゃこう詳しく説明してくれるとこもあるけど、 あるね。マジでね、みんないい人だ。うん、確かにいい人だね。って思うんで、まあ、結構ね気楽にもうみんな行ってみていいから、うん、まあだからそういうのをじゃこのチャンネルを通してさ、お店入った時とかにさ、なんか喋ったりする時もあるから、うん、そういうので、あ、こんな感じなんだって伝わればいい。じゃあちょっと飯食って、次は松ヶ崎店行こうか。はい、よし、じゃあ向かいます。はい、はい、じゃあご飯食べたんで、はい、セカスト行こう。はい、あ、ごちそうさまでした。いやいやいや、明日誕生日なんでね達也くん、いや、奢ってくれましたよさすが YouTuber っすね。まあ YouTube ドリームってやつですかね男なのに全然食えないですけどね。2万くらいだったよな、確か。ゼロ1個多いなまあ来年の誕生日はまあね、それくらいできたらいいですね。皆さんお願いしますお願いします。まあちょっとね、ここはサイズ的に、うん、その店のサイズ的に、ちょ、こっちから行くか。お店は狭くないんだけど、服ゾーンがちょっとね。そうね、まあなんでさっきの、あ、さっきのだってスーパーセカンドストリートだったよ、湘南は。あ、ここスーパーとかあんの？そうそう、そういうこと？いや、スーパーの方がでかいんだよ。そういうこと？そう。で、ここは普通のセカンドストリートなんで、はい、今回も戦いましょうか。見てこれ、うん、春物医療、うん、おい、落ち着いてくれ、頼むよこいつもう、最近さ、はい、興奮しちゃって春夏医療でした。もう、もうなんか慌ててるからこいつがよくわかんないんだお前、うん、春夏医療なんで俺らがさ、はい、欲しいのとぴったしじゃね。そうだね、完全に。じゃあちょっと2店舗目いきます。うい、はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。疲れた、戦い疲れた。もう3時過ぎです。もう3時だよ、うん、今回僕はないです、はい、なしですか。まあ、なんかね、ちょっとあの渋めのいいやつとかあったんですけども、はい、まあ、ちょっとこれ行こうみたいな、まあ、値段とサイズとか、はい、いろいろ込みでちょっとなかったんで、はい、次で勝負しとめたいと思います。はい、じゃ次南柏店行きましょうか。はい、うん、はい、ということで南柏店着きました。はい、いや、ちょっともうここがね今日ラストなんで、はい、気合入れていこうか。はい、うん、6号やば、うるさ、めっちゃ車の音がやばい。あ、でもそんだけ人通りが多いってことは、ここにいっぱい人が来るってことは、ここにいいのがいっぱい集まってるってことやめっちゃ早口やここにいっぱいいいのが来るってことは、ここに人が集まったりして、ここにやっぱいい服がいっぱい来るから、いっぱい人が来るで、いっぱいいい服が来て、いっぱいまた人が来てっていうのが繰り返されて、お店っていうのは成り立ってるわけなんで、やっぱそういうとこにやっぱ俺らも行くべきだと思うんですよね。最後ひるゆきいたやん。入れていきます。はい、はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。まあ、ということでね、3店舗回ったということで、はい、購入紹介しましょうか。はい、つけてましたけどよしまあよかったな、でも、まあ、よかった。まあ、その辺の感想も含めてちょっと後で言うんで、購入紹介しましょう移動します。楽になってるやん。移動します購入員紹介ということで、何笑ったんですか。まあ、ということでね、僕購入品あるんでしょうか。はい、という
いってこれ絶対風もゴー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 なってるやん。お前のあの服取った時にどうすんだよ、この風全部飛んでる。やばいやばいやばい、絶対風飛んでるって、風で声飛んでるってさっきまで風なかったのによ。ということでね、今回2点購入しました。おまず1点目、はい、靴下これはいやもう正直もう何足あってもいいっていう、まあ、こちら770円ですかね、税込み。セカストの新しい靴下。いやそれカラーバリエーション多くね、すごくね。3足であれだからね、しかも全部違う色、770円、うん、いいですよ、うん、はい、買ってください、ぜひセカストを買ってくださいそしてラスト T シャツ。おっ、いいんじゃないですか、これハワイ大学のやつですね、はい、ハワイ大学、ちょっとプリントもひび割れててヘインズのボディですね、こちら。でももうなんか何年のやつとかはもう正直わかんないし、まあそれないんかな、あんまりわかんないけど、でこちらお値段500円でした。安い、安ない、うん、安すぎる。そうちょっとわかるかな、動画でこのヴィンテージ感がいいんだよな。そうなんだよな、うん、ちょっともっと近くにした方がいいまあまあまあ、ちょっとじゃあ着てみましょうか一回、はい、せーのおお、ということでこんな感じになっております。どう、サイズ的に別にいい、ちょうどいい、良くない、うん、でちょっと今パンツがね、このなんかスラックス系のなんかちょっと太いやつなんであれなんですけど、まあこれデニムとかそういうのに合わせてちょっとなんかラフにこの夏着ようかな。まあこれ、まあ、濃いめのデニムでも薄めのデニムでもなんかブラックデニムでもまあブラックコーデなんか行ってまあ着てもいいですし、はい、逆にもうなんか薄いベージュみたいなね、うん、パンツでもいいですし、まあ、もう黒 T なんで正直何でも合うかなみたいな。でまあこの緑拾ってあげて、まあ、緑のパンツとか、うん、まあ、そういうのも可愛いかななんて思ってますね僕。なんでちょっと緑のパンツおすすめですデミアッチ、あんだけデニムで、いやデニム可愛いですよ、うん、とか、まあ、デニム履いた時には靴緑にしてあげて拾ったりね、はいはいはい、そういったおしゃれテクニックがありますよってことです。髪の毛緑は、それお前労力かかりすぎてんだなあ、美容室代で何千かかる、何万、1万とかかかっちゃう、うん、かかるかも。そんなかけてなんねえだろ、まあ、500円の T シャツに確かふざけんなよ。まあこのね2点、セカンドストリート湘南店さんで両方買わせていただいたのでね、ぜひ行ってみてください。で、何、タツヤ買った？買いました。もうなるほどね。で、ちょっとチェンジしましょうか。はい、うわーってやられたお前恥ずかしがんなってはい、お待たせしました、伊原の購入品紹介。あ、もう伊原も言っていいんだ俺ヤギしかまだ言ってないんだけど、お前もう伊原も OK なの？伊原タツヤで OK？ あ、伊原タツヤ OK なんだ。もう OK です。じゃあまず、僕は今日2点購入しました。おー、いいね。1点目、じゃん、シャツで、うん、後ろが太陽と月みたいになってるんですけど、分かりますか？見えますね。見えます、はい、これがちょっといいんですよね。サイズ感もちょうどよくて、どうですか？いいと思いますよ、はい、これで次いきます。あ、値段、値段、あ、値段大事よ。これ値段1600円プラスで、これ安くないですか？安いです俺に言ってたね。そうです、そうです、うん、はい、2点目、これ重要ですよ皆さん。これはい、これじゃーん、うわ、 T シャツ、それかわいいな、なんかこれも超かわいい。しかもこれプリントがなんか起伏プリントみたいな、こうボコってしてるんですよね、プクプク系のねで、このボールとかもなんか汚れみたいな、うわ、めっちゃ汗てるやん、何それかわいい。でこれ実はこれヤギくんが誕生日プレゼントで買ってくれたんですよ。そうなんマジか、優しいなあいついいやつやな。いや、もう優しいですよ、うん、やばくないですか？サイズ感も結構でかくて、この夏ちょっと着潰したいと思います、うん、で来年の夏また買ってもらいます。珍しいお前T シャツ着潰すので来年の夏ちょっと買ってもらって新調したいと思います。はい、はい、なんでこの夏は2着で行こうと思うんで、インスタフォローお願いしますいや、ほんまです、値段、あ、まあ値段言わない方がいいか。値段なんか誕生日で買ってくれたとか言ってるし、うん、
まあ、一応言っとく言っとく、うん、2万3000円プラス税で、ああやだ、いいね、引くゼロみたいなとこですね引くゼロ、うん、まあ、ゼロ1個引きみたいなことですね、はい、ということで、はい、変わったんですけども、はい、楽しかったな、いや楽しかった、あマジでなんかセカストそんなめっちゃ巡るみたいな、そんな頻繁にはやってなかったけど、まあ、今回セカンドストリートだったんですけども、なんかリサイクルショップみたいな他にもあるやん、あるね、さあトレジャーファクトリーとか、うん、まあ今度そういうセカスト以外のリサイクルショップとか服売ってるとことか、うん、第2弾のセカストとかね、ありだね、うん、やっていきたいと思うんで。